しょう。両手カメラ置いて、はい、ありがとう。はい、そっちもほら、黒と白一番端の、手振らない、伸ばして、はい、もう10センチアップ。はい、今来てる人歩きながらやる、歩きながら、まあいいや。はい、その手親指を立てて、その親指を下に向ける。そして大きな声でバーン。そう、腕をやってください。笑ってないでみんながやるんだぞ。ダンスピーカーミク、一度皆さんだけで練習してもらおうか。その前にお水の準備だ。安倍成我了。